小川淳也が目指すビジョン。この先の将来の日本を競争力のある福祉国家を作っていきたい。それは一定国民負担によって支えられた豊かな社会保障、社会福祉によって安心して暮らせる北欧型の社会がそうなんだそうです。貯金なんかしなくても安心して暮らせる。だから経済も回る。そして産業構造が緩やかにどんどんと変わっていく。近い将来、野党第一党の責任者として野党全体を引っ張っていく。この国の政治全体を引っ張っていく。それだけの気概と決意を持って。総力あるんですよ、四国から。インフラが担保された資本主義競争社会みたいに言ってる人いたんですけど、ちょっと違いますね。全て競争したらいいんだけど、安心社会じゃないとできねえだろっていうこと。だから福祉国家の建設が先だって言ってる。この地球気候危機で経済規模の拡大をもうなんていうか目指さない、そうなっていくのを目指してるじゃないですか。いずれそうなるよ、はい、それでいう競争力って何ですか。難しいんだけど、例えば日本の GDP 輸出は1割か2割、ドイツとか韓国とか4割から5割。ただ GDP だけで考えたくないんだよね。やっぱ世界から親しみとか尊敬とかそういうことも含めた総合力。産業が移り変わるってのは言ってますよね。それは絶対大事。だから安定的な、動的に安定的な雇用市場も必要だよね。一度目か。ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ悪かったな。え、全然ありがとうございました。ありがとう。遠くまですいません。お疲れ。変わらず大丈夫です。ありがとうございます。おやすみ。私には明確にあるんです。何のために政治を志したのか、一体何がしたくて歯を食いしばって踏ん張ってるのか、奮闘してるのか、それが私には明確にあります。昭和の時代に作られてきた高齢者が極めて少なく、若い世代がすごくたくさんいて、年々経済が成長し毎年給料が上がり、みんなが正社員という時代にこの社会は作られ、そして30年前平成に入ってそこは前提が大きく変わった。にもかかわらず政治が変われないから社会が変わらずに来た。その陰で多くの方が苦しみ、全ての矛盾やつけが財政赤字や莫大な財政赤字や気候変動となって、将来世代を脅かすような世の中になり、そしてそれは今の円安物価高と決して無縁ではありません。国民生活や国の誇りを直撃するような時代になってきた。私はここから大胆にいろんな改革、本当に求められる必要な改革を進めていく政治勢力が絶対に必要だと思っています。そしてそれは昭和の時代や平成の時代に比べますと生易しいことでは済みません。たとえ国民にとって不都合なことであっても、耳の痛いことであっても、真っ正面から語り合う勇気と見識と力量を備えた政治が求められます。そして不都合なことを言ってもなお国民から信用される、この人たちが言うなら信頼してみよう、そう思っていただける圧倒的な信頼感、これが日本政治に必ず求められます。そして改革を進めた先の、行き着く先のこの国のイメージ、この国の姿は、私なりにこの間いろいろと考えました。一つ生まれてきた概念は、この先の将来の日本を競争力のある福祉国家、競争力を備えた福祉国家、世界に冠たる持続可能で競争力のある福祉国家を作っていきたい。それは一定国民負担によって支えられた豊かな社会保障、社会福祉によって安心して暮らせる。それほど貯金に勤しまなくても、北欧型の社会がそうなんだそうです。貯金なんかしなくても安心して暮らせる。お金は安心して使える。だから経済も回る。そして
緩やかにどんどんと変わっていく。例えばスウェーデン、ボルボという自動車メーカーがありますし、ありました。今そこから例えばイケア、例えばスポティファイ、例えば A&W というような H&M、 A&W はハンバーガー屋さんや H&M という洋服屋さん、いろんな新しいメーカーがどんどんできてるわけですね。新しい産業が起こり、そこで新しい雇用が生まれる。だからこそ古い産業から新しい産業へとどんどん働く人たちが待遇を改善しながら移動していける、そういう競争力があって、しかも福祉国家で貯金しなくても安心して暮らせる。それは高い政治への信頼によって成り立つ。投票率は 90% 超えてます。投票が義務化されていないのに 90% の投票率。私がお前は理想主義だとか夢ばっかり見てるとか、たとえ何と言われようとも、その理想を手放さずに半歩でも一歩でもその理想に近づける、そういうこの国の絵姿、そういうこの国の政治、そういうこの国の政治家と国民との関係性、それを何としても作り直していきたい。そのためには泉さんを支えつつですが、やがて自分自身、近い将来野党第一党の責任者として野党全体を引っ張っていく、この国の政治全体を引っ張っていく、それだけの気概と決意を持って皆様の代弁者として恥じぬように、皆様に育てていただいた身として、これに恥ずかしくないようにしっかりと務めを果たしていきたい、そう思っております。日本を良くしたい。小川陣也です。